おはよう。今度は鹿肉のビーフジャーキー。あっぱらや、美味しそうやろ。コーヒー豆やろ。コーヒー豆いってんねん。最高や。いっぱい飲むね。レモン蜂蜜。幸せ。今年もええこといっぱいありそうやな。縁起がええわ。コーヒー豆売ったら縁起がええで。幸せ。1月4日月曜日、今日から仕事始めです。ほじゃね、バイバイ、さいなら。